どうも、こんにちは、デミコでーす。はい。というわけで、今日はね、朝起きたら天気が良くて、ね、あら、久々にいい天気になるのかななんて思ったらだね、お昼前ぐらいからまた曇ってきちゃってね、今ね、ちょっと雲が多いんですけど、晴れ、時々雲、違うな、なんつったらいいのこれ。晴れのち雲、違うな、曇り時々晴れかね、そんな感じだわ今日はね。ちなみに気温は22度でございます。はい、22度でございます。日本でお過ごしの皆様、いかがお過ごしですか。変だな日本語が、まあいいか。はい、日本はまだ暑いんだろうなと思うんですけど、こっちはもう寒いっすよ。寒いとは言わんね。ちょうどいいね。ちょうどいい。でも上着着たりとか、靴下は履いてます。じゃないとね。なんか、しまい着とかできたら嫌だなっていう感じで、ちょっと、裸足だと寒いね。なんでね、今ね、靴下履いてるんですけど、そんなことはどうでもいい。そんなことはどうでもいい。今日何やるかっていう話ですよ。ね。今日何やるかっていう話なんですけど、今日は、ですね、ちらっとここ毛糸見えてますけど、この辺のちょっとアクリルの毛糸なんですけど、くっそ暑いね。まだね、日本でね、アクリル毛糸なんか触ってらんねえよっていう人が、いるかと思いますが、一つのアイデアとして今日やっていこうと思います。こっちはね、アクリル触っても別にそんなに暑くないよ。あっちっちタイムはあるんでね、その時はちょっと暑いなと思うけど、はい。で、今日何やるかっていうことなんですけど、とりあえずこれをね、ちょっとご覧くださいっていうわけで、懐かしい。懐かしい。なんだこりゃ。ね。クッションカバー、以前に編んだクッションカバーです。これ平編みで袋状に編んだクッションカバーですね。モザイク編みでやったやつ。モザイク編みの平編みで編んだこのモチーフ風、タイルだね。タイルのような、編んだ、この、平編みのモザイク編みのクッションカバー。これをですね、今日はね、なんと、今日だけじゃないですよ。はい。実はこれシリーズ化ですね。はい。シリーズ化って言いますか、これをですね、スクエアで編んでみようっていうことですね。要は、一つ一つのスクエアで、ね、こう、モチーフで編んで、これでつなげて今度やろうって話です。で、なんでそれをやるかっていうとですね、こうやって編んじゃうと、もう最初からこう何編むって決めてね、例えば、じゃあね、ブランケット編むとかってなったらいいんですよ。ね。だけど、モチーフとしてこう一つ一つちっちゃく編んでおけば、ね、クッションカバーにしようかしら。いや、それともバッグもいいかもしれない。でもちょっと待って。ブランケットもいいんじゃないのって、なんかちょっと後でさ、変えられるじゃない。じゃあもっと編んでブランケットにしようとかできるんで、一つ一つね、これ16個ありますね。4×4 で16個。全部違う柄なんで一応ね。なので16個あるんです。これを16回にかけて一つずつ編んでいこうというわけでございますよ。はい。シリーズもんですね。はい。これね、1日、なんて言ったらいいのかな。これね、表裏あるんで。で、表裏同じです。同じなんで。だから、1日1モチーフ、1枚じゃなくてね、1モチーフ、つまり2つ、2枚。はい。1日2枚ずつ同じモチーフで2枚編んだら、ね、OK って話ですよ。ね、それを16回。ね、16回。暑いな。結構暑いわ。今、あっちちタイム来ちゃった。暑いわ。それはいいとして。だからね、16回に分けてやってって。で、17回目に私はね、またね、クッションカバーにしたいと思うんですよ。最後ドーンとね。はい。やるんですけど、で、今日は、だからこの順番ですよ。1、2、3、4、5、6、7、8、なんちゅう感じでね、順番してって、今日はこれです。今日はこれ。こいつをね、スクエアで編んでいこうということでございます。で、ただ注意しなきゃいけないのは、平編みする場合とスクエアでやる場合にちょっと違うところがやっぱりあるわけですね。はい。そうすると、この柄、完全にこの柄通りにはできないです。はい。できないんですけど、ほぼね。だから例えば中心部分、これ真ん中白抜きになってますね。ポッチでね。これできません。はい。ここは全部潰れます。色で。はい。あとはこの角っこになるところですね。角っこになるところを全部この長編みで潰すってことにできませんので、ここだけちょっと、変わります。形が。模様が。でも、ほぼ一緒です。はい。ほぼ一緒。なので、この柄からスクエアをやるとどうなるかっ
っていう、まあ実験的なものもあるんですけど、まあ私はやって今ね、やってますよ。私はね、もうね、すでにやってるんです。やってるんですけど、まあ動画ではやったことなかった。どうなるのかっていうのをね、ちょっとね、やってこうじゃないのっていう話ですよ。ネタがない。ネタがないわけじゃない。ネタがなくてこっから引っ張ってきてやってるわけじゃないんです。私が、ちょっとやってみようかなと思ったから、やってるんですよ。だからね、ネタがないなって言っちゃいけませんよ。こんな中にはいるかもしれないじゃないですか。平編みでずっと編んでくるとなんか辛いな。でも、モチーフごとだったらなんとか時間かけてやっていけるかもしれないっていう人も中にはいるかもしれないからね。そんな人のためにモチーフでやっていこうじゃないのって話です。ね。で、一つ一つのモチーフが編めたら別にほら気に入った柄があればそれだけで何か作ったっていうわけだから。つまり、なんだ。ボンと16のね16個の柄をボンと出そうっていう話でございますよ。やり方を。はい。モチーフで。はい。モチーフです。はい。なので今日から16連チャンで毎日ってわけじゃないですけどまあ今日から16連チャンになるかもしれない。かもしれないんだけど多分そうなると思うんですけどモチーフをひたすらやってこっちゅう話でございます。まあ気に入った柄があったらその柄でなんか編んでもらってもいいんじゃないかなと思ってますんで。はい。じゃあそんな感じで、やっていこうと思いますよ。はい。今日はこちら。はい。この柄から、はい、やっていこうと思いますよ。はい。というわけでね、中心部分をさ、じゃあどうしようかなと。まあ一つ編んでみたんですね、実はね。はい。もうすでに編んであるわけです。で、中心部分をね、四角でやってみたんです。で、四角でつなげたままやってったんだけど、綺麗にできないわ。ね、やっぱり。綺麗にできない。いや、四角で綺麗にやる方法ももちろんあるんです。で、一回切って、閉じて、綺麗に閉じてやってきゃ綺麗にできるんだけど、それでもいいかなと思ったんだけど、いつも通りで丸でやるか、それとも四角でやるか、今迷ってます。どっちがいいですかねっていうことで、いろんなそのモザイク編みのやり方ってあるんで、いつも通りにこの円でね、いつもやってるのは細編みで、8つの輪の作り目で始めてるんですけど、これは4つのやつと角を作って四角で最初からやってるんです。うん。で今日はねそれでやったこともです。でこれね閉じないです。そのままつなげたからちょっといびつになってますね。はい。このいびつ度をねちょっと解消するためにあえて一番最初の四角だけは閉じて、めんどくさいけどちょっとめんどくさいかもしれないけど、でも今日はねそうやっていこうかなと思います。はい。いろんなやり方あるんで、いろんなやり方をやってみて、で自分に合うやり方を後々モザイク編みやるときにスクエア編むときに選んでいただけたらいいかなと思うので、とりあえず今日はね四角でもやってみようかなということでございます。はい。じゃあこれをね例にとってね今日はねやっていこうと思うんですけど、はい。わかる？これね一回ね動画撮ったでもやっぱ綺麗にできねえなと思って撮り直しでございます。言ったら撮り直し、言ったら撮り直し、私って素直だね。はいじゃあやってきますよ。はい。使うのは6号針でございます。毛糸の紹介しないとね。毛糸はですね、これ編んだのと同じ糸を使います。でも色違いですっていうことで、ね、これ編んだのはこの毛糸。ね、このニッティポップ、DMC のニッティポップってやつの482番。ね、これ 50g140m ということで、これを使ったんですけど、100% アクリルです。これを使ったんだけれども、今日はこっちですね。こっちを使っていきます。ちょっとこういうのがあるんでね、俺こっちを使っていきますけども、で、これ何番だ ?479。で、ニッティポップは日本でも買えるはずです。だから、どうしても同じ糸が使いたいっていう人は、楽天とか行ってみてもらったら多分見つけられると思います。はい。でもこれしか持ってないんよ。ねえ、買いに行けばいいんだけど、買いに行ってもいいんだけど、買いに行ってもいいけど、今回はマジェコジェでやってもいいかな。マジェコジェどうよ。これね、2色で。2色マジェコジェで、互い違いにやっていこうかななんて思ってるんで、これもね、これとこれとあるんで、足りるか足りないかわかんないけども、こんな感じでやっていこうと思います。で、一緒に使っていくのが、これも 50g で140、100%アクリルっていうことで、大体同じような感じでございます。これ同じ売り場に並んでます。こうやってね、MT のお店に行くと、MT。モンディアルティッシュですよ。はい。モンディアルティッシュです。はい。カムイさんじゃございません。はい。何度も言ってますけども。はい。同じような毛糸です。はい。なので、もう太さも一緒。はい。なので、これでね、使ってやっていこうと思います。はい。じゃあ、早速、始めていきましょう。ということで、1日目。はい。じゃあ、1日目、始めていきます。中心部分、輪の作り目をまずしていこう。輪の作り目じゃないや。四角の作り目をね、していこうと思うんですけども、
まあそれは一緒です。一周させたらこっちからね6号針ブスッと刺して、こっち側からブスッとグッと入れて、これを引き抜いて止めますね。止めます。はい。でそしたら1つ細編みを入れます。はい。でそしたら角用に2つなんだ鎖編みね、鎖編みをします。でそしたらもう一つ細編みを入れて、細編みは全部これで4つ入れていきますね。細編み入れて12で3つ目の細編みを入れて124つ目の細編みを入れて12、はい。でこれでギュッと締めます。でギュッと締めて、はい、真ん中に穴が開かないように締めます。でそしたらこれで一旦閉じるので切ります。メンチいかもしれないけど、これをやった方が絶対綺麗なんで、はい。で出します。でそうしたら針で一回閉じるんで、どこに入れるかっちゅうと、一番最初に立ち上がった細編みがありますね。細編みの頭に新しい鎖目を作ってあげるので、その隣です。ここの鎖編みしたところですね。鎖編みしたところに針を通して、で通します。糸をね入れて、はい。で糸が出てきているところに戻します。はい、戻してギュッと引っ張って、でそうすると最初の細編みの上の鎖編みっていうか鎖目を作ってあげることになりますね。はい。でそしたら必ず一旦こっちに戻ってください。はい、戻ることで安定します、目が。はい。でこれでちょっといい具合に頭を作って、で今作ってあげたのがこれですね。ここの目です。はい。でこっちはこっちの鎖編みの方の目なんでね、今作ってあげたのがここですね。はい。でそしたら糸処理、この時点でもう糸処理をしちゃいます。その方が後々楽だと思うんで、糸処理をして、まあ2周ぐらい、気持ち2周ぐらいなんだ気持ちって、お気持ち2周ぐらいしてください。はい。でそしたら今やったやつ、処理したやつを切りますね。切っちゃいます。はい。邪魔なんで。でこの人はね、今処理したやつもう切っちゃいました。でこの人は中心部分のやつです。中心部分の引っ張ったやつなので、これはまああれです。編み込んでってもいいです。両方残して編み込んでいこうと思うとやっぱり大きくなっちゃうんで、1本ぐらいだったらこれは編み込んでっちゃってもいいと思うんで、これは残しておいてもいいと思います。はい。でこれで四角くなりました。輪の作り目のように四角の作り目。はい。ということで、じゃあ次の白を入れていこうと思います。でどっからやっていこうかなってちょっと考えたんですね。っていうのは立ち上がりの部分をこううまくごまかして隠すっていう方法もあるんですけど、まああんまりね今回はそこまで考えないでやっていこうと思います。っていうのもちょっとねめんどくさいっちゅうかね、なんだろうな、まあできないことはないですよ。できないことはないけど、全ての、モチーフにおいてそれで綺麗に隠せるかっつったらそうでもないので、あんまり気にしないようにやっていこうと思います。なのでここの四角になってますね。こうね3つ目ずつなんていうの、3つ目じゃねえや、なんだ3目ずつか、3目ずつこうやってね一辺がこうなってますね。どこでもいいです。まあ今作ってあげたところでもいいんですけど、これ今作ってあげたところね、頭をね最後閉じたところです。ここでもいいんですけど、ここをの真ん中、ど真ん中、ここね、6だか、こうねど真ん中の目のところ、向こう側に針を入れます。はい、向こう側に針を入れます。要は筋編みをするように入れていきます。モザイク編みなんで、モザイク編みは細編みをする際には全部筋編みでいきますんでね、これを覚えておいてくださいよ。もう何度も説明してるんだよな、皆さんご存知かと思いますけれども、はいはいね。だから筋編みを編むように半面向こう側をね拾うように針を入れて、糸を当てて、で引き抜いて、はい。でこれ止めます。まあこれはまあね、最初に、閉じちゃってもいい、処理しちゃってもいいけども、まあここで入れていくとこいつもいるからね、じゃあ後で処理するか、まあこのままにしておきますわ。で
押さえて、まあ立ち上がりますね。要は立ち上がるってことです。はい。真ん中で立ち上がります。で、真ん中で立ち上がったら、この目は放置で隣の目に行きます。はい。隣の目に入れて、もちろん半目で、ね、ここですよ。鎖編みで編んだところですね。鎖編みで編んだところ、向こう側の半目を拾うように針を入れて、ここで細編みをします。で、そうだな、分かりやすく説明するために、ここにちょっとマーカー入れとこうか。ね、マーカー入れといた方がちょっときっと後で、後々分かりやすいんじゃないかなと思うので、マーカー。準備悪くてすみません、いつものように。はい。はい。よし。はい、この、ダイソーで買ったマーカーをですね、この立ち上がった部分じゃなくて、一番最初にまともに細編みをしたところの頭に入れておきます。はい。まともに細編みをした頭に入れといて、はい。で、そしたら、今もう端っこに来ているので、角っこ2目、鎖編みをします。で、そしたらこっちの辺に行きますね。ここ、鎖編みのところですね。鎖編みのところ半目。これ拾いづらい時は、こう、針の向きを向こう側にしてこうやって引っ掛けるようにするとちゃんと入ります。なので鎖編みのところの向こう側の半目に入れて筋編みをするようにですね。はい。でここに細編みをします。で真ん中のところは普通に細編み筋編みをするように細編みすればいいので入れますね。1、2番目で3番目ここまた鎖編みのとこですね。はい。向こう側拾うようにこう目を入れて細編みをします。3つ細編みをしたら角っこ2つ。はい。同じようにやっていきます。引っ掛けて、細編み。普通に筋編みで細編み。で、向こう側引っ掛けて半目で筋編みをするように割れないようにね。はい。細編み3つ。で、角っこ2つ。同じようにやっていきます。全部ね。はい。じゃあとりあえず、この段こんな感じなんでね、ちゃちゃちゃっといっちゃいますよ。細編みを3つ入れるわけです。細編みを3つ入れて角2つ。で、ここですね。はい。最後の辺に来ました。まず1つ普通に入れられます。細編みはね。はい。1つ入れます。そしたら次、ここ立ち上がったとこです。立ち上がったところ、どうすんの？立ち上がってんじゃんっていう話なんですけど、立ち上がっただけなので、普段細編みを編む時ってどうしてます？立ち上がってそこにもう一度細編み入れますね。同じことをしてあげるだけなんです。立ち上がっただけなので、ここに最後に細編みを入れてあげます。はい。最後に細編みでどこに入れるのかって話ですよ。ね。この白いのが出てる根元、これ、ここにありますね。この穴があります。ここに入れます。ここに入れて、ちょっと広げてみると、この白い立ち上がった部分が出てる根元です。根元の部分、ちょっと広げるとわかると思うんですけど、根元の部分に入るように針を入れて、で、ここに細編みをしてあげます。一つね、最後、細編みを入れてあげます。はい、こんな感じです。そうすると、立ち上がったとこと細編みがいつもと逆になってますね。でもこれで一目出来上がってることなんで、これで良いんでございます。はい。そしたらここ入ってますね。これ抜きます。ここの入ってる頭のとこ抜いて、この目印ね、このマーカーが入っていたところの半目向こう側入れます。はい。最後の目今編んだので、ね、終了です。そしたらまともに細編みを編んだ目の頭に隣ですね、隣の目に針を入れます。で隣の目に針を入れたら、はい、次の段の糸ですね、これを引き抜きます。引き抜いて立ち上がります。はい、立ち上がりました。引き抜いて立ち上がったところは基本放置になります。今やったように最後戻ってきた時に編み入れてあげる感じになりますね。はい。なのでお隣のところに針を入れます。すぐお隣のところにまた針を入れます。中途半端にしとくわけです。一目をちゃんと編み切らない。立ち上がっただけで隣の目に移動。そして細編みをする、筋編みをするように細編みを一つ入れます。そしたらまたここを
マーカー入れといてあげて。ね、マーカー入れといてあげて。で、2目編みますね。角っこなんで。で、そしたら、また、ここから数えて、今度同じように、さっきの段と同じように、今度5目、5つ細編みを入れます。はい、細編みって言った時は全部筋編みですよ。はい、入れました。全部入れました。で、角っこ2つ鎖編み。で、ここ前段鎖編みのところから数えて、5目細編みを入れます。2、3、4、5。はい。で、2目。で、また5目入れます。1、2、3、4、おっと、5。はい。で、角2つ。はい。で、ここからまた全部で5個入れるんですが、1、2、3と入れたら、ここさっき立ち上がったところですね。立ち上がったところの目。ここに最後に細編みを入れてあげないといけません。なので、この目が出てきてる根元に針を入れて、ピュッと上げると、さらにこっから出てんだ。大元はこっから出てるぞっていうこの穴にですね、ここの穴にブスッと入れます。で、次の段を編む糸を引っ張り上げながら、ここに最後に細編みを入れてあげます。はい。で、この目が終了。そしたら両方引っ張りますね。はい、引っ張ります。そうすると、ね、こっちで編んだ最初の中心のこれよりは、ね、最初閉じちゃった方が中心が綺麗になると思うので、この方法の方がいいと思います。はい。で、そしたら、これを取って、ここの目のところに針を入れます。ね、半目広いように針を入れて、次の段を編む糸を持ってきて引き抜きます。立ち上がります。はい。で、この目は放置になります。立ち上がったら、その目を中途半端にした状態のまんま隣に細編みを一つ入れます。で、マーカーしたい人はここでしておく。わかりやすいように向こう側半目でもいいけどね、こうやってね。うん。はい。で、角っこ2つ。じゃあ、こっからどうしていくかってことですね。はい。細編みを3つ入れます。はい。4段目。細編みを3つ入れます。そしたら、前々段同じ色のところのね、ここですね。次、この目を編むわけです。の、まっすぐ下。中心です。中心のところ、前々段の同じ色の糸の筋、ここですね。ここを引っ掛けつつ、長編みをするんです。なので、引っ掛けて、ここを引っ掛けて、で、長編みをする。はい。こんな感じです。これが、モザイク編みの基本でございますよ。はい。はい。で、そしたら、また、細編みを3つ端っこまで入れていきます。入れたら、角っこ2つ。はい。同じことの繰り返しです。細編みを3つ入れます。1、2、3。で、ここ。引っ掛けて、長編みを編むので、引っ掛けて、まっすぐ下の前々段の筋。同じ色、同じ毛糸の前々段の筋に引っ掛けながら長編みをします。で、細編み3つ。1、2、3。はい。で、角っこ2つ。はい。で、また同じ。はい。同じことしていきます。1、2、3。で、長編み。はい。で、細編み3つ。1、2、3。で、角っこ2つ。はい。で、1、2、3。で、真ん中下ろす。で、そしたら1つ細編みをしたら2番目が立ち上がったところになっているので、同じようにここの立ち上がった部分が出てきているところの穴にブッと入れて、うっとひっくり返してひっくり返すとか引っ張り上げると、もう一個ここにブス。はい。で、引っ掛けて細編みを
編みます。はい、細編み編んで、でギュッと引っ張って、両方ギュッと引っ張って、はい。でそしたらこっちですね、次段編むやつ糸取って、ね、これが入っている半目のところ、はい、半目ここですね、ここに突っ込んで引き抜くと、はい、こんな感じで立ち上がる。次5段目立ち上がったら隣の目ですね、立ち上がったらその目はもう終了です。終了じゃないや、一番最後に入れるから今のところ放置で、隣の目に入れて細編みを一つ編むね。分かんない人は入れといたもいいです。私はもう入れとくとちょっとお邪魔なんでちょっと入れませんけども、はい。でそしたら角っこなんで2つ編みますね。はい。じゃあこの段はどういう柄になっていくのっていう話なんですけど、3つ細編みを入れます。1、2、3と3つ細編みを入れたら、ここで今度長編みを入れます。3つ細編み、1つ長編み、そして真ん中の部分1つ細編みで長編み1つで、そしたら細編みを3つ、1、2、3で角っこ。はい、この段はこんな感じになります。何をやってるかっていうと、説明すると、さっき下ろした白のところの両脇に今度青い方の長編みを下ろしていくっていう感じですね。はい、同じようにやっていきます。3回細編み2、3と入れたら、はい、下ろします。はい、で真ん中に細編みをして、で長編みをして、で細編み3つですね。はい、これでわかると思いますが、最初から言えばいいんだけど言ってない私もちょっと意地悪なんですけど、要はこういう感じで交互で入れていくので、モザイク編みをする時には最低2色の糸が必要でございます。はい、そうなんですよ。はい、最低2色の糸が必要でございます。なので必ず2色用意してくださいね、モザイク編みをやるときはね。はい、はい、でこれで下ろしていく。真ん中1つでまた長編みを1つで細編みを3つ、こんな感じでね、この段何段目だ、5段目かな、5段目を終わりにしていきます。で今日のこのモチーフは全部で11段、11段のモチーフになります。はい、もうだから真ん中っていうか、段としてはそうだね。はい、で真ん中1つ、おっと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 引っ掛けちゃった、よっと、はい、細編みをして長編みをして、はい、で細編みを1つ入れたら、ここ立ち上がったとこなのでぐっと入れて、ぶっと見たらここに穴ぼこ開いてるね、ぐさっと入れて、で次の糸を引っ掛けつつ細編みをしてギュッと引っ張る。ここなるべくギュッと引っ張った方が、ここの引っ張りが弱いと、ここのところだけなんとなくこうやって広がった感じになっちゃうんで、はい、ギュッと引っ張ってください。ギュッと。はい。でそしたら次白なんで、白い糸を持ってお隣のところですね、はい、お隣のところに入れて引き抜いて立ち上がる。はい、こんな感じになってます。次6段目。はい、で立ち上がったらその目は放置で、さらに隣に針を進めて細編みを1つで角。はい、でこの段どうするかっていうと、また3つ細編みを入れます。1、2、3、おっとっと、3と細編みをしたら長編み、はい、前々段の同じ、必ず前々段の同じ糸のところに長編みを引っ掛けるようにして編みつけます。はい、で細編み3つ、1、2、3で長編み、はい、で細編み3つ、角、はい、
この段はこんな感じです。さらに青いやつの両脇に落としていく感じですね。はい。3、5、細編み。1、2、3と細編みをしたら長編み。はい。で、細編み3つ。1、2、3。はい。で、長編み。で、また細編みが3つ。こんな感じです。この段は。で、カード。はい。じゃあ、これでこの段をやっていこうと思います。1、2、3。よし。1、2、3。はい。1、2、3。1、2、3。1、2、3。はい。最後の長編みを入れたところで、次1つ細編みが編めるので、細編み編みます。注意しなきゃいけないのは、長編みを編んだ時に、この長編み部分の後ろですね。ここですね。ここを間違えて拾わないようにしてくださいね。同じ目拾っちゃうことになるんで、そうすると、目がどんどん増えていっちゃうんでね。はい。で、そしたら一つ細編みを編んだら、ここは立ち上がりのところになるので、最後に細編みを入れます。はい。引っ張り、次の糸を引っ張り上げながら細編みを一つ編んでギュッギュッと締める。はい。こんな感じです。はい。次、7段目。隣の目にブスッと刺しますね。ブスッと半目で刺したら、はい、糸を引き抜きます。次の糸を引き抜いて立ち上がります。止める感じですね。言ったらね。はい。で、そしたら隣の目。はい。入れて細編み。そして1、2と編みます。はい。じゃあ次の段どんな柄なのかっていうとですね。3つですわ。また。3つ細編みをします。1、2、3と。で、長編み1つ。はい。ね、ここも一緒です。全部一緒です。同じ色の、ね、前々段の同じ糸の筋のとこに引っ掛けて長編みを編みつけて、ここは5つ細編みをします。1、2、3、4、5で長編み。はい。で、1、2、3ですね。3つ細編み。で、角2つ。こんな感じで、さらに外側に落としていく感じになります。はい。もう一回やります。1、2、3で長編み。で、ここは5ですね。1、2、3、4、5で長編み。はい。で、1、2、3で角と。はい。じゃあこんな感じで。はい。はい。この段を編んでいきます。1、2、3で長編み。1、2、3、1、5で長編み。1、2、3、1、2、3、長編み。はい。最後に長編みを編み入れたら、お隣一つ細編みを編んで、立ち上がりのところをグッと入れて、グッと入れて、引っ掛けつつ、細編みを最後に一つ編み入れると。はい、こんな感じです。はい、これで7段終わりかな。7段終わりだね。はい。で、ねじ入れてきたら、こっち向き。はい。これをね、物を回せばいいんで、もう一回回そうか。はい、こんな感じですね。はい。で、そしたら、隣の目に針を入れて、引き抜いて、立ち上がる。はい、立ち上がったらギュッと締めといて、立ち上がったら隣の目と。はい。で、細編み一つで、角。はい。さあ、じゃあこの段どうするかっていう話ですね。ここもとりあえず3つ細編みをします。1、2、3と細編みをしたら長編みを1つ。はい。で、また細編みを3つします。1、2、3としたら、こ
ここ真ん中に白を1本下ろします。はい。で、3つ細編み。はい。で、長編み。3つ細編み。で、角っこ。同じことの繰り返しですからね。一辺覚えてしまえば、あとは全部一緒ですわ。っていう話で。まあ、覚えるも何もないんですけど、ね、3つ細編みをしたら、長編み。3つ、おどどどどどど。はい。3つ細編みをしたら、長編み。3つ細編みをしたら長編み。はい。で、3つ細編み。1、2と。はい。じゃあこんな感じでこの段を編んでいこうと思います。はい。じゃあ最後。長編みを編み入れた後、1つ細編みをして、そしたら立ち上がったところになるので、グッと入れて、グッと、グッと、はい、入れて、で、次の糸を持ち上げつつ細編みをします。で、ギュッと締めて、はい。で、糸チェンジ。はい。じゃあ9段目に行こうと思います。はい。隣の目に入れたら引き抜いて立ち上がる。はい。で、そしたらさらに隣の目に入れて細編みをします。で、角っこ。はい。じゃあこの段はどうするかっていうと、はい。そうだ。ここの段からですね。ここの段注意しなきゃいけませんよ。っていうのはですね、はい。長編み連チャンが入ります。はい。はい。ただね、本来だったら長編みで全部潰れてるところなんですけど、角っこがどうしてもここ前段がね、ここ鎖編みのところ、ここにはね、長編み入れることができません。なので必ず細編みになります。角っこは細編みで、そしたら3連チャンでね、前々段のところ、ここ鎖編みをしてるとこなんですけどね、ここ鎖編みしてるところ、ここ筋のように残ってますんで、ここきっちり拾ってください。はい、ここを拾いますね。前々段で、ここから長編みを3連チャンで、長編みを入れる時の注意点なんですけど、連チャンで入れる時、長編み同じ高さで全部入れると、なぜか真ん中のところがブワーンとこう、なんていうのか盛り上がっちゃう感じになるんですよ。なので真ん中を少しきつめに入れます。3つあったらこの2つ目ですね。ここを少しきつめに入れます。はい。で、とりあえず細編みを今3つ入れて、はい。で、さらにここに1つ長編みを入れます。で、ここ細編み1つ。で、長編み1つ。はい。真ん中の白をね、こう囲ってあげる感じで入れてあげます。そしたら細編みを3つ入れて、で、ここからまた長編み3連チャン。はい。どうやってやるかっていうと、長編み3連チャン、普通に編みますね。1つ目は。普通に編みます。2つ目は、気持ち、小さめ、きつめです。気持ちです。はい。で、3つ目、また普通に編めばいいです。はい。これで、頭がね、だいたい揃うと思います。こうやって編むと頭が揃うんですね。はい。で、そしたら最後、ここ忘れないように、前段のこの鎖編みのとこですね、を一つ細編み入れるのを絶対忘れないようにすると。はい。これでこの段の一辺がこんな感じになります。もう一度。はい。はい、細編み。最初はもう絶対、前段鎖編みのところはもう細編みしか入れられませんので、細編みを筋編みのようにもちろん入れたら、長編みが3つですね。ここ。はい。ちょっと拾いづらいですけど、前々段、鎖編みのとこですからね。はい。で、2つ目の長編みは気持ち小さめ。
はい、きつめ。で、ここは普通に編む。1番目と3番目は普通に編む。はい。こんな感じです。で、細編み3つ。はい。で、長編み1つ、細編み1つ、長編み1つ。で、細編み3つ。はい。1、2、3。はい。で、長編みです。普通に長編みを編んで、なんとなくきつめに一つ真ん中を編んで、で、また普通に編む。本当にね、気持ちです。気持ち。うん。じゃないと本当にね、真ん中がね、ポコーンって出ちゃう。最後、鎖編みのところの細編み。前段鎖編みのところの細編みを忘れないように入れて角っこ。はい。この段こんな感じで編んでいこうと思います。はい。はい。ここまで来ました。じゃあ、ここをね、ちょっと説明したいと思います。まず1つ目の長編みですね。最後の長編み3つの連チャンのとこですけれども、まず1つ目は普通に長編みできると思います。はい。長編みを普通にします。はい。次ですね。次でございます。次がですね、前々段、同じ糸ですね。ここがですね、立ち上がったとこなんですよ。立ち上がったとこなので、筋がね、まずここに1つあると思います。これですね、こいつ。はい。針使おうか。ね。この筋ですね。この筋。この筋を拾うと、ここにね、穴が開いて白いのが見えちゃうんです。ボコンと。なので、もう一つ下に、この筋があります。ね。細編みしたところの筋ですね。ここね。一番最初に細編みしたところの筋なんですけど、こいつを拾います。横に2本走ってるはずです。上じゃなくて、下を拾うことで、ここをカバーして見えなくしますね。さらには、この横の筋が見えなくなりますね。さらには、穴が開かなくて綺麗に長編みが入ると思います。ここはポコンと開かなくなるんで、この下が。ね。これで開かない。はい。で、次です。次がこの段で立ち上がったところですね。立ち上がったところ。ここにあるんですで、あるんで普通に拾えばいいんです。今まではここを細編み入れてきました。こうやって。細編み入れてきましたけど、この段では細編みは入れずに、長編みを入れるんです。普通に。で、なぜ最初に、ね、ここ、立ち上がった時に立ち上がっただけで隣に行くのかっつったら、これが理由っていうのもあるんですね。立ち上がってここに長編みを入れるってことがあるんですよ。ここに上から。だけど立ち上がったところで長編みって入れられないじゃないですか。なかなかうまいこと。なので立ち上がっただけでぐるっと回ってきて最後に長編みを入れると綺麗に入るんで。なので毎回じゃないですよ。今回みたいにこの段ではこうなってるって話でね。うん。なので、立ち上がったところに長編みをうまく入れられるようにするには、最後に長編み入れるしかないんですよ。なので、立ち上がってぐるっと回ってくる。で、それがどこの段で起こるか分かりませんね、言ったら。ね。うん。なので、統一して、もう最初に立ち上がったら、すぐに隣の目に行って編んでってしまう。で、細編みのところはそこに最後細編み入れて編めばいい。だけど、こうやって最後に長編みが来る場合があるので、だからこうやって編んでる感じですね。はい。で、じゃあ、ここどうすんのっていう時に、ここ最後のね、最後1本ここ編む時、こうやって引き抜く時ね、最後の目っていうか最後にこう一針抜く時に、ここ引っ張り上げてあげますね、一緒にね。はい。次のこの糸、ここで引っ張り上げます。で、ここで終了。ね。この目が一つ長編みが完全に終了する。そしたら細編み入れた時と同じようにすればいいだけだから、細編み入れた時、はい、そしたらどうすんのっつったら、そのまま隣の目に行きますね。ブスッと刺しますね。はい、同じです。で、糸を変えて引き抜きますね。ここでね。引き抜いて止める。はい。そうすると、はい、止まったことになりますね。
パカパカさっきしてたのがパカパカしなくなります。はい。で、ここで止めて、ここ立ち上がりました。立ち上がったら、同じように、また、隣の目に行って、細編みを普通に編み入れる。これだけですね。はい。これです。だから、これうまいこと組み合わせると、この、なんていうのかな。立ち上がりの部分を長編みで隠すことができるので、編み方によってはもうすべて立ち上がりの部分がこういう形で長編みで隠れていくっていうこともあるんですね。やりようによっては、模様によっては。でも今回そこまで気にしてもしょうがないので、今回はあえてこういう形でやりました。これでもね、やろうと思えばできるんですけど、この柄でもね。でも今日はやりません。はい、今回はあんまりそこまで考えてもしょうがないんでね。はい。はい。で、そしたら角っこにやって、じゃあここはどうするのって言ったら、はい。ここはですね、7つかな。7つ。細編みを入れていきます。1、2、3、4、5、6、7。はい。で、ここで1つ下ろします。長編みを入れます。で、3つ細編み。1、2、3。はい。で、長編み。で、また7つ細編みを入れていきます。この段はこれだけですね。6、7。はい。で、角っこ2つ。はい。この段はこれだけなので簡単です。はい。じゃあこれでね、ちょっと一周してこようと思います。ここに縦2つここに入れるだけなんでね。これ10段目です。はい。10段目なので、もうちょっとで終わりです。はい。じゃあ一周していきます。はい。はい。最後のとこね、4つほど細編みを編んできました。5つ目入れて、6つ目が立ち上がりのとこになるので、グッと入れて、グッと入れて、はい。これで引き抜きます。はい。引き抜いて、はい。で、ここで迷うんですよ。いつも最後の段だからね。うん。白はこれで最後なんですよ。なので、ここで切っちゃいますね。はい。切ります。次の段が最終段になるんですけど、で、ここをね、さらに綺麗に仕上げたいなと思った時には、ここもね、閉じちゃう方がいいんです、実は。ね。ここ、最後、こう閉じちゃうんです。ここに本来は目を入れて引き抜いていくんですけど、ここの隣ですね。ここの頭に作ってあげる感じになるので、目を。鎖目をね。なので、隣に入れて、で、ここで閉じちゃいます。はい。で、戻って入れて、で、あとはもうどうせくるんでっちゃうんで、ここなんかこう適当にこういう感じで戻しつつ、こっち側にこう流す感じで入れておきます。はい。で、こうやって閉じちゃった方が見た目がいいんですよ、最後。なので、どうせ糸処理しなきゃいけないから、まあ私はだいたい閉じちゃって、で、一番最後のこの細編みのところですね。この一番最後の細編みのところの頭に針を入れて、はい。で、これを引き抜いていきます。はい。で、立ち上がりますね。はい。立ち上がって。で、ここからはもう最後の、枠なので、普通に細編みをしていっちゃって構わないので、ここでね、引き抜いたら、もう、こっから細編みを始めちゃっても OK です。で、角。鎖編みのところですね。鎖編みのところに細編みを入れて。で、角っこ。ね。どっちでもいいんです。最終的には、うまいこと最後、細編みで全部、米編みです。米編みじゃない。なんだ。最後、細編みを全部筋編みで入れていくだけなので、どっちでもいいです。さっきと同じように、こう引っ張って、
待ってね。はい。引っ張り上げて、立ち上げて、すぐお隣のところに行って、細編みを編み始めてもいいです。どっちでもいいです。私はまあ同じようにやっていこうと思います。はい。で、ずっとこの段はもう筋編みで細編みを1周入れるだけですね。11段目です。ここはもう最後の枠なので何にもすることなく。じゃあひたすら細編みをこれで筋編みで入れていこうと思います。はい、一周編んできました。で、最後に普通に入れたら、ここの立ち上がりのところは忘れないように細編みを最後入れてあげて、もう最初に入れちゃった人はいいですけどね。はい。で、これで終了になります。で、そしたら糸を切って、ミュンと出して、はい。最後のこの細編みの頭のところに目を作ってあげるので、入れます。まあ、最初に細編みを入れてる人はもう一つ手前になると思いますが、はい。で、頭を新しく作ってあげて、はい、こうですね。で、一度こっちに戻してから、はい、必ず戻します。そうすると目が安定します。鎖目が一度戻してあげると安定するので、これをね、戻さないままこっちにこうやっていっちゃうとね、なんかこの最後のここ安定しないのよ。うん。なので一度戻した方がいいです。はい。で、そしたらあとはもうお好きな方に糸始末をしていただきたいと思います。はい。私は最近こちら側が流行りです。最後の糸始末はこちら側が流行りです。まあこれはね、ほら、何回も糸を変えるわけじゃないんで、別にどっちでもいいんですけど、何回も糸をね、変えると、こっちばっかりこう、編み込んでいくんでね、糸処理しながら編んでいくと。なので、最後はこっちに、せめて少しぐらいはこっちに入れようという感じでね、こう入れるんですけど、で、まあ、ある程度こう調節しながら、どんな感じかなとね、いい感じで調節をしながら、まあ、ちょっと引き返してもらったりしながら、ね、これでもう抜けませんから。はい、こんな感じで終了していきます。はい。で、あとは、これ引っ張ったやつだよね。真ん中ね。はい。こっちもだから、ちょっと糸処理をしてあげましょう。ね、入れてっちゃいましょう。で、私がいつもその立ち上がりで使っているその丸い輪の立ち上がり、なんだ、細編みを 8個で作る輪の作り目。そっちの方がいいって人は別にそっちでも全然いいです。いつものように次の段で、丸をね、四角にしてあげてっていう風に、いつものようにやるんでも全然 OK です。はい。今回はあえて四角にしてみました。あえて四角にした理由は、まあ、いろいろなやり方がありますよっていうので、その中でね、自分に合ったやり方を、まあ、見つけていただければいいかなと思ってるんで、こんな風なやり方もありますよという、アイディアのご提供といいますか。はい。やり方はいくらでもありますぜっていう。中心のね、作り目、輪の作り目の作り方なんていうのは数さえ合えば、もういいわけですよ。四角だろうが丸だろうが、もう好きな方でやれば、私もその時の気分で、ああ、今回の柄は丸がいいかな、今回は四角がいいかなとかさ、ね、柄でいろいろあるわけだから、まあほとんど丸にしますけどね、私はね。丸にするんですけど、はい、出来上がりました。こんな感じ。ね、さっき編んだやつは。これもったいないから使おうかな。ね、今日は2枚編んだってことで私は、もう終わりだわ、今日は。っていう話なんですけど、ね、これもったいないから使うわ、このままね。はい。ただちょっと比べてみると、立ち上がりがね、こう立ち上がっていくか、こうだね、この方向。ほいでもって、ここだ。どこで立ち上がってんだい？わかんなくなっちゃうんだよ、結構。編んでる本人もね、結構ね、ちょっと待ってや。どこで立ち上がってんこれ。うまいこと立ち上がっちゃうんでね、自分でもわかんなくなっちゃうのよ。うん。それってすごいと思わない？ある意味。
ね、ある意味私はすごいと思うんだけど、ここだね。はい、ここだ。こういう感じでね、方向的には同じように作ってるんですね。うん。はい。で、ここはやっぱりちょっといびつでしょ、なんとなく。こっちの方はまだ綺麗じゃないですか。なんとなく。ね。はい。こんな感じになります。なのでやっぱりこっちの方式で一回閉じた方が綺麗にできるんで、閉じて今回はやっていこうかなと思います。続けてやりたい人は続けてやってもいいんだけど、ちょっといびつになりますよっていうことでございますね。はい。なので、はい。せっかくじゃあ編んだんで、比べてみよう。はい。比べます。はい。これを今回はスクエアで編んでみました。スクエアで編むとどうなるか。サイズ的にはぴったりですね。大体ね。はい。どうなるかってことなんですけど、まず中心部分がどうしても輪の作り目になるので、ね、こう白抜きにはなりません。で、あと角っこですね。角っこがどうしても、長編みをここ入れられないので、なんだ、細編みになるんで、どうしてもこうポコッとね、角がね、どうしてもこう開きます。でもほとんど一緒です。編み方でもうしょうがないね、これはね。うん。なので、こういった違いはあるけれども、ここにある16種類のやつをこんな感じで、やっていこうと思いますよ。はい。もうモチーフにして最終的にくっつけてみてどんな風に違うのかっていうのをちょっと見てみたいなと思いましてね。はい。というわけでね、こんな感じでね、今回はね、16回、最後にクッションカバーにするんで、私の場合はね、17回に、かけてやっていこうかなと思ってます。はい。ただ別にそれを全部作って全部ものにしなくたっていいんですよ。さっきも言ったかな。言ったと思うんですけど、一つ一つのそのモチーフ、気に入ったものをね、選んでいただいて、で、それで好きなものを作っていただければいいし、別に全部16じゃなくても、私はこれとこれとこれの4つのね、この柄がいいから4つでやるわとか、それ何でもいいと思うんです。うん。でも、一応ね、16種類全部、私はね、やっていこうと思ってますんで、はい、頑張りますね。はい、頑張りますよ。はい。というわけで、今日はこのぐらいにしとこうか。はい。じゃあ、ここまでご覧いただきまして、どうもありがとうございました。というわけでね、またすぐ次の動画でお会いしましょう。ということで、本日はここまで。では、さよなら。まあね、オープニングのとこでも言ったと思うんですけどね、決してね、あれですよ、ネタがないわけじゃないんです。はい。やり始めたものもあるんですよ、別にね。あとはね、他のクッションカバー、全くクッションカバーなんだけど、クッションカバーはばっかやってるけども、クッションカバーのプロだろうかな、私っていうぐらい、クッションカバーばっかんでるんだけども、それはね、ここでこそって言ってきますけどね、作ったクッションカバーはね、売りに出す予定でございます。はい。それはあるんですけど、なんだ、レシピっていうかなっちゃったいの。編み図ね。編み図の販売の方も進めなきゃいけないんだけど、なかなか進んでません。はい。頑張って進めますよ。進めますけれども、いろんなところで、ちょっと私の作品をね、もっともっとね、なんかいろいろ作ってね、ボンボンボン出していこうかな、ちょっと思ってるんで、オリジナル作品ね。そういえばね、なんだかいつだかね、質問あったけど、私ね、どうしようかなって迷ってて、ちょっと答えなくってね。で、そのコメントなんかの本人消されちゃったのかなわかんないんですけど、ですね、ここでちょっと一つ言っとくと、私が、大事なお知らせ、大事なお知らせってことは大事なお知らせ、私が作った作品を、作って販売したいっていう方がね、多分いると思うんですよ。ね。で、販売してもいいものと、販売してほしくないものがあるんですね、実はね。うん。で、私が販売してほしくないものっていうのは基本的には私のオリジナルのものね。根っこからオリジナルのものっていうのは、例えばモザイク編み今回のようなものだったりとか、あとは私がオリジナルでデザインして作ってるものですよ、基本的には。だから例えばさ、私がさ、なんかさ、なんていうの？ポーチとか作るときにこんな形にしました。でも基本はバッグでもポーチでも何でもいいんだけど、基本は例えばグラニースクエアのやつで、バッグ作りました、グラニースクエアのやつでポーチ作りましたみたいなやつは、例えば私がね、この前みたいにレース糸を使って作りましたみたいな、そのアイデアっていうのはね、もう何でもいいわけだから、ただ使ってるのはグラニーだからね、そういうのはね、別にね、だっていいと思うんですよ。誰が作ったって同じなわけですから。ただ
こういったモザイク編みとか自分がデザインして作ってるものは販売禁止とさせていただきたいと思います。はい。私オリジナルのものはね、これはいいですよっていうものが時々あるかもしれないんだけれども、基本的には私がオリジナルで作ってるものは販売はなしということでお願いします。はい。基本的にはそれはね、概要欄にねもうすでに書いてあるんですね。概要欄っていうかその動画説明欄ですか。動画説明欄の一番下の方ですけど下の方に一応書いてあるんですね。オリジナル作品の販売はご遠慮くださいっていうようなこと書いてありますんで、一通り目を入れていただけたら、通していただけたらなと思うんですけど、基本もともとあるその柄とかあるじゃないですか、モチーフとかそういったものを使って作ってるものは別にいいです。販売してもらっても私のオリジナルじゃないんでね。オリジナルじゃないっていうのは一般的に普通に使われてる柄だったりとかっていうのはいいんですけど、基本だからモザイク編みね、モザイク編みは基本的に私がそのモザイク編みでね作ったクッションありますっつって、でその柄をコピーしてバッグ作りましたっつってそれ売ってもらったら困るわけですね。そういうのはちょっとダメなよっていう話。そういうことです。オリジナルのものはダメここではっきりしておこう。その方がいいわね。これはいいあれはいいってやってるとちょっとあれはダメとかやってるとちょっとめんどくさいんで、基本的にはもう私がオリジナルで作ってる基本もうモザイク編みですよ。モザイク編み中心にっていうのはダメかなっていう感じ。ここで言ってもあれなんだけども、動画のねあれです、区分としてリストでデミコオリジナルっていう動画リストを作ります。はい。でそのそこにね入ってたらダメってことにしようかな。そこにね入ってるやつは柄の再利用もアレンジもダメよっていう話ですね。はい。それでやろうかな。だから自分がこれいいな、でも販売していいのかなと思ってちょっと不安だったら、そのデミコオリジナルリストにビャーンと言ってもらって、そこにその動画が入ってったらアウチって感じです。そんな感じでやっていこうかなと思います。基本的にはモザイク編みのものが中心になると思いますけれども、それ以外にもあるけどね、多分ね。その辺はちょっとやふやなやつはまあね。というわけでございます。はい、すみません、長くなりました。おまけが長くなりましたが、大事なお知らせってことでよろしくお願いします。ですね、そういうわけで、じゃあ、それぐらいにしとこうか。ね。はい、長くなっちゃいますからね。はい。じゃあ、そういうことで、1回、だから1日2枚です。2枚ということでね、基本的には皆さんやっていっていただければいいかなと。人柄っていうの、人モチーフ2枚みたいな感じでね、毎回やっていただければいいかなと思いますんで、じゃあ、そういうわけで、じゃあね、バイバイ。